声なき声不可思議、その時風揺らめきもがいていた、背中を押す。越えたい壁グラビティ、その時羽きらめきもうカフカは次元変換トランスフォーミー。見えない光に導かれ、ベクトルを変えてゆけ。果てない瞬間、命ことレベル上げてまっすぐに私を押す。越えてた壁、その時あまたのほらどよめきもう新たな宇宙道なるゴールへ。